背中に乗ってるの。毛がまだなんかどこにいるの？あ、なんか、見えなかった。みんな見る。あ、出てる。なんか名前の一覧とかなかった。自己が焼く。次何見たい？こんなもんで満足したい？トマさんとは？トマさんは得ないんだっけ？まだ見てる？